で、内向思考機能が主機能として使われるタイプではどんなことをやってるかを見ていきましょうと、はい、内向思考機能の多分この悪い部分なんでしょうね、はいはい、悪い部分が出てくる、まあうん、エニアグラムみたいですね、うん、そのなんか進んだ先の悪いところが出てくるっていうのは、うんうんうん、分裂の方向の悪い部分が出てくるっていうのはエニアグラムみたいですね。過剰な批判、うん、内向思考タイプがを思考する人たちの冷静な批評とは対照的に、うん、この内向思考タイプが得意な人たちの、うん、この冷静な批評ではなく、うん、感情機能の批評っていうのは、うん、すざまじい非難の形を取りやすく、うん、怒鳴ったり力任せにドアを閉めたり意地悪やひどいことを言うことが多くなる、うんうんうん、ある ENFJ の人はまるでジキル博士とハイド氏のようで、まあ、わざと人にショックを与えるようなことを言ってしまうとか、うんうんうん、でこの感情があらわになってくる、はいはい、しかしこの外交機能が低下していくにつれこの批評が内面に向けられていき今度は自分自身に対してすざましい非難を浴びせるようになり落ち込んだり、うん、自分の殻に閉じこもるようになったり、うん、自分は欠陥だらけだって思うようになっていく、うんうん、あ、批評が自分に向かうって話ですね、うんうん、なるほど、うん、でこういうことに気をつけましょうって話ですね、うん、あとはへりくつを言うこの、うん、インザグリップ体験の最中にする、うん、この下手な論理分析下手なとは書いてないんですけど、うん、論理分析は的外れの情報に基づいて白黒はっきり差し付けるようなものだったり、うん、全て無か極論だったりして、うん、得意な論理モデルがあったとしても、うん、導き出される論理には筋道が きちんと通っていないことがよくある、うん、ある ENFJ を思考する人は自分の考えが固くなになり、うん、いつものように人と一緒に考えていくことをせずにうん、全部一人で結論を出そうとして意固地になる、うんうん、まず言葉が攻撃的になって自分の考えがまとまってくるとますます頑固になっていく、うん、で完全主義になってますますそのイライラした状態になる、うんうん、なんていう報告が挙げられていますと、うん、でまたその真実の追求この人たちがインザグリップ状態に陥ると、うん絶対的、うん、究極的な真実を取り憑かれたように求め始めますと、うん、このタイプの多くの人たちがアドバイスを求めて専門家のもとに行くが、うん、それは専門家が本当のこと、うんうんうん、かっこして本当のことを知っているか、うん、少なくともそのテーマについて最新の知識を持っているだろうと思い込んで取る行動ですと、うんうん、で多くの人はこのセルフヘルプ術的な、うんうんうん、要は自己啓発ですね、はいはい、本を読み漁って、うん、ある領域にストレスを持っていくとその該当の本をガーって掘っていく、うん、その本棚全部読みますみたいなことをやりだす、うんうん、やりそうですよね。あの一時期やってました、はいはいはい、ほとんど心谷仁之助の本と、うんうん、トマベチさんの本とみたいなのにはなったことある、うんうん、で自分自身と対話に没頭していき、うんうん、その中で自分のへりくつが出てくると、うん、より後ろ向きになって自暴自棄になっていきますと、うんうん、なるほど、うん、っていうあとはその慢性的なストレスが原因で、うん、あの何気なく相手を軽蔑するような観点で人を見たり、うん、その自分が人にされると一番尺に触るような接し方を人にする、うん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 、エニアグラムですね。エニアグラムですね。自分がやられたことを嫌なことを人にする、うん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 、要はタイプ6だと仲間外れにされたくないから人を仲間外れにする、うん、っていうところがありますねっていうことですね。でインザグリップが慢性化してくるとこのタイプを思考する人たちは周囲の人たちの目に悲観的なものの見方に打ちのめてされてしまったように映りますと、うん、で考えや企画の欠点だけに照準を合わせて長所や可塑性を否定して取り合わず取り組み全体が苦労の全体だと思い込むようになる、うん、ということが書かれており、うん、ざっと読ませていただくと慢性的なインザグリップ状態に陥った時の反応としては、うん、後ろ向きな態度、悲観的なものの見方、うん、自制心が過剰で硬い、
無神経、冷淡、短気、うん、自分の殻に閉じこもる、自己不信、うん、自分の力不足に対する思い込み、うん、非効率的な動き、散漫な注意力、うん、とあります、はい。で、バランスを取り戻す方法としては、うん、このタイプを思考する人たちは、勉強したり日記をつけたりすることなど、うん、一人の時間を過ごすことで、うん、主機能の感情機能と接点を取り戻せるようになりますと。ああ、日記、日記ですね。日記、5行日記ですね、はい、僕がやってた、はい、今は、今やってる、ちょっと止まってます。やった方がいいかもしれない、やった方がいいかもしれないですね、はい。主機能の感情機能と接点を取り戻せるようになると、うん、あ、いや、日記を書いたり勉強すると、うん、主機能がもう一回出てくるってことですね、うんうんうん、やっぱり主機能、主機能がやっぱり得意なんですよ。得意なんですね、やっぱり、うんうん、もちろん思考も大事だが、うん、主機能がいいって話なんですね。主機能が、うん、まあ、要はこう、うまくいかないときに劣等機能を使い出すって話じゃないですか、はい、っていう話ですね。そう、もう苦手なのに今だとね、分かりみが深い。最初はめんどくさいと思うかもしれないけど、うん、やった方がいい、うん。ヒントと対策としては、第三者的な立場にいる人とじっくりと話す、うんうんうん、自分の殻に閉じこもることを よしとして、うん、いいって話ですね。閉じこもってもいいよ、うんうん、いい、一旦、うん、で一人で過ごす時間を取る、うん、精神的に大事なことや意味を支えにする、うん、次女のグループに参加する、うんうんうん、ここは次女のグループでございます。皆さんにとっても次女のグループになればいいと思ってます、はいはい。あとはストレスのある状況を何か得るものがある体験へと変えていく際に助けを求める、うん、難しい日本語ですね。あとは休みを取って休養のための時間を取るなんてあります。はい、面白いですね。面白いですね、面白いですね。ちょっと皆さんの、あ、時々さん何この説明ぐさぐさくるんですけどうん、うん、もう時々さんはね、うん、あの肩組んでる、はいはい、同じとこに立ってる、はい、くの一二等兵なのでね、はいはい、ぐさぐさ、あ、天さんもそうですね、うん、SNS はバイバイしていると、うんうん、あのね、外交感情はね、うん、ツイッターとかやらない方がいいっていうのはちょっと思ってる、うん、あのいろんなあのラジオをね、うん、電波を傍受するんですよ、うんうん、だからあれじゃないですか、バロメーター的な、落ちてるときは使えないみたいな。あ、そう、それはいいかもしれない。見れないときは落ちてんだな。ああ、一種のバロメーターですね。日記を書こうみたいな。そうです、その時は自分にツイッターよりも日記を書いた方がいいですね、うん、はい、それだよ、うん、ツイッターなんか、うん、書くもんじゃないよ、うん、外交感情の人がっていう話ですね。で、外交感情型って結構多いんですかね。おそらくあのタイプ的には多いと思います、はい、要は ESFJ とかって、うん、あのよく日本人ではなんか一番多いパターンだなんて言われてますが、うんうん、ENFJ もですもんね。なるほど、うん、両方とも多い、ま、マジョリティではあるかもしれない、うんうんうん、が言っとくけど、うん、行きやすいわけではない、うん、とは言いたい、それは、うんうん、はい。ESFJ は日本人の 13%、うん、外交感情持ちでだいたい 40% 強ですね。やっぱり多いですね、うんうんうん、でも、ま、もう一回言わせていただくと、うん、その人たちがみんな行きやすいわけではない、はい、まあ、マジョリティだから行きやすいってわけでもそう、うん、でまたみんな一緒じゃないしね、外交感情が、まあ、はい、価値観違いますからね。全員違う、うんうん、はい、同じタイプでもそうですね、はい。日本人のマジョリティが一応公式によると、うん、ESFJ だそうです、うん、あ、僕もそれ天さん見たことあります、うん、はい。劣等機能の説明が刺さるのも分かりますと、うん、予言の書、わらと予言の書、予言の書で時々さん、だから一人の時間が大事なのかと、うんうん、多分あの充電は必要ですよね、うんうんうん、外でも元気を得るが、うんうん、そう、多分日記を書いて一日こう振り返って一人でなってはい、そうですね、うん、はい、観測は定点観測は必要、うん、ちゃんと、うん、逆に劣等外交感情持ちは外に出て人と話せば落ち着いて、うんうんうん、いつもの淡々とした自分に戻れるのか分かりますね、うん、あ、要は逆なんですよね、それが。だから一人で日記を書くんじゃなくて、はい、逆にこう外に出て人とは、なるほど、なるほど、うん、で天さんは日記恥ずかしながら何も書けない、
あのね、5行、5行。岡田斗司夫さんが、うん、ちょっとこれ簡単に、はいはい、岡田斗司夫さんがスマートノートというのを提唱していて、うん、B5、うん、B5 のキャンパス、うん、B5 のキャンパス、これを、うん、これちょうどあの35行なんですね、はい、B5 のキャンパスで、うん、買うと、うん、そうすると1週間分、うん、要は5行1日5行の出来事に、うん、あの自分でいい日だったか悪い日だったかっていう評価だけする、うんうんうん、っていうのを続けていくと、うん、それが天才になれるっていう、はい、ちょっと今、うん、間をはしょりましたけどだいぶはしょりましたよね、はい、まあ、日記としては5、はい、行ノートは、うん、スマートノートで検索していただくと、うん、多分出ると思います、はい、二等兵も1年間は続けました、うんうん、がもうそろそろいいかなと思って今年のね、うん、5月28日までやってます、はい、そこからちょっとやってない、うん、やってない、ええ、まあ、調子が良かったんじゃ良くなったんじゃないですか。あ、そうでもないのか、わからないちょっとや、はい、始めます、はいはい、あとは、まあ、まとめとして外交感情タイプ、うん、ENFJ と ESFJ、うん、劣等機能が勃発するきっかけは、うん、自分や相手に対する信頼感の欠如、うんうんうん、自分の価値観に反することに対しての同調するよう迫られること、 あとは人間関係での対立の時にこの劣等機能が勃発しやすい、うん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 、でインザグリップ状態に陥った時のパターンとしては、うん、過剰な批判、うんうんうん、へりくつ、うん、真実の追求へのこだわりっていうのが出てくる、うん、でバランスを取り戻す方法としては、うん、一人で時間を過ごしたり日記をつけるようにする、書いてないけど SNS には触れない書いてないけど書いてないけど、まあ、それ二等辺のおすすめ、うん、はい、あとは新しいことも引き受ける、うんうんうん、あとは一人になりたいことを人に分かってもらう、でインザグリップから学んだこととしては調和を図ることにこだわらない、うん、あ、そうですね、そこは僕はちょっと反省しなければならないと思ってる、うんうんうん、これは僕だけのこだわりそうっていうことですね、うん、調和を図らねばっていうのは、うんうんうん、あとは自分の自分の論理思考に自信を持つ、 あとは逆境にも程よい体逆境にも程よい態度で対処する、うん、ああ、程よい態度で程よい態度で対処する、逆にあんまり引っ込みすぎるのもあるんじゃないですか。そうですね、うん、いや今日はこの分かりみの深い動画を撮ってしまった、うん、はい、というところで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。